受験間に合うかな。もうすぐ夏だね。新バンタ3年 C 組ドラゴン先はい、ここテストに出ます。やってらんねえ。新学期だよ。新バンタグレープフルーツ出た3年 D 組雪橋先生1キュッパのビデオデッキが2割引き、ボーナス一括払いで 5% オフ。今ならポイント還元が 13% ついて、さていくら6割引きだったよ。夏休みだよ。新バンタいい気出た3年 F 組 TJ 先生次の問題は山下さん 3X です。違います。傷つくわ。バンタスイーティー出た3年 G 組授業じゃ。この問題がわかる者はおるかおらんのか。はい。図鑑高い。どうすりゃいいのよ。スッキリさっぱりバン3年 H 組タ夢野先生場所を抜くには。今さら何よ俺が悪かった。バカ寂しかったこの泥棒猫。お母様授業しろよ。謎バンタその場でだ3年 J 組大先漢字テストだこれ。どこだ。3年だったら読めんだろこんぐらい。読めません。トロピカルフルーツだ。そんな無茶な。春なのに。生トロピカルフルーツ3年 S 組黒井先掃除当番です。そんなのありかよ。生スッキリしたいバンタ夏休みだよ。校長先校長の話だ。明日から夏休み。外した。遅刻や居眠りでロスタイムがあるので1学期を続行します。